虚構推理19は電撃ピノッキオのうち、まあよかった。やっぱりこの作品は怪異が絡んでるので、超常現象があってもそれなりに筋が通ってれば納得させられちゃうんですよね。にしてもことこちゃんの声ってほんとハマってると思います。このせいで他の作品に出ててもことこちゃんじゃんってなるくらい印象が強いハマり役です。2期になって安定して面白い作品です。ってことで来週も楽しみです。以上、虚構推理のお話でした。